索体科学について説明します。皆さんは肺結合について習ったことがあると思います。肺結合は孤立電子対を持っている分子やイオンが孤立電子対を金属イオンに供与することによってできる結合です。金属索体とは、肺子と呼ばれる分子やイオンがその孤立電子対を金属イオンに供与することによってできる化合物のことを言います。繊維金属イオンが、いろんな色を持つ、繊維金属索体がいろんな色を持つのは実は、繊維金属イオンが T 電子を持っているからです。皆さんは青いシリカゲルが水を吸収するとピンク色に変わることを、知っていると思います。実はシリカゲルには、青色をした、四面体型のコバルトイオンが含まれています。この塩化コバルトが水を吸収することによって、アクアサッタイに変化して八面体構造を取ることによって色が変わっています。このように繊維金属サッタイは、肺子の種類や構造によって大きく 色が変化する特徴を持っています。金属サッタイの中には紫外線や熱などに耐久性を持っているものも多くありました。このようなものは、塗料に使われたりします。また、ルビーやサファイアといったいろんな宝石にも実は微量の金属イオンが含まれています。また、医薬品として、用いられている金属錯体もあります。金属錯体はいろんな色を持っていますが、実は人間が識別できるのは400ナノメートルから800ナノメートルの間の非常に短い波長の範囲の光だけです。ここに吸収される光の色と波長の関係を示していますけれども、その光自身が目に飛び込んでくるときにはここに書いてあるような波長の光、青から赤の光を人間は識別できるんですけれども、化合物自身がそのような光を発しているわけではないので、太陽光などの光で一部の光が吸収されたその補色を人間は識別しています。物質の光は実はこういうふうに、物に当たって、その化合物が吸収された光が目に飛び込んできているということです。で、実は、金属錯体の中には自分自身で、光を出しているものもあります。紫外線を吸って、可視光を発している、そういうカラフルな光を発する輪光や蛍光を発する化合物もあります。この錯体化学の講義では、金属錯体の構造とそれから、電子スペクトについて、学んでいきます。金属錯体がなぜそういう、どういう色を示しているかということについて学びます。